にちは、木下優香です。今日はね、ただいま皆さん戻ってきました。皆さんのおかげで戻ってくることができました。本当にありがとうございます。これを知っている人もいれば知らない人もいるし、興味のない人もたくさんいるんだと思いますが、ですね、実は私5ヶ月ぐらい活動を休止していまして、生命の活動だけはギリギリしてるぐらいだったんですけど、本当皆さんに心配をかけてしまっていて、でも皆さんのおかげで戻ってくることができました。本当にありがとうございます。今回はですね、最後はご飯を食べようと思うんですけど、最初は私がお休みしてた期間のことなどを話そうかと思っていまして、というのをですね、撮影が久しぶりすぎて、実はこれテイク2なんです。この後からは撮れていて、それはちょっとつなげてるんですけど、今オープニングらへんだけ2回目です。はい、じゃあ続きをどうぞ。なんかね、わかんない、今どういう風に撮れとるかわからんのやけど、で夜撮ったんよね。今ちょっと夕方ぐらいなんやけど、まだちょっと太陽光入ってくるぐらいなんよね。で夜撮ったら尋常じゃないぐらい見た目がちょっとよろしくなくて、撮影って難しいもんだなぁと久しぶりに実感しております。じゃあちょっとすいません、脱線してしまって。じゃあ続きをどうぞ。で、今回お休みしてたのは双極性障害。そうだね、双極性障害っていうのは双とうつがなんか交互に来るなんか病気なんですけど、でこれはですね、実は双極性障害っていうのは未だに原因などが解明されていない病気で、遺伝性っていうのが最有力ではあるんですよね。最有力で、私も多分、遺伝なんですよ。身内にですね、自ら命を絶った人がいるんですね、私は。でこれは本当もし私の身内の知り合いの人とかがいたらもう絶対に触れないでほしいんですよ。それはお願いなんですけど、でもちょっと私が本当にこうなったっていう、ちょっとなんていうんですかね、確信と言いますかの一つのかなと思って、ちょっともうあまり言いたことがなかったんですよ。さすがにちょっと触れる必要もないし、言ってもね気を使わせてしまってもなんかあれやから、今までずっと言ってこなかったんですけど、私はこの YouTuber っていうお仕事をしてて、みんなにこう伝えたいこととかがあってね。で、私はやっぱり YouTuber の一つの使命というのは、こう見てる人たちが同じような苦しみで苦しんでたりする人たちが、自分一人じゃなかったんだ、そういう人もいるんだ、あの友達はそういうことだったんだ、気づいてあげよう、理解してあげようっていうお手伝いができたらなと思ってやっているんですよね。だからちょっと今まで本当にもうずっと黙ってたんですけど、ちょっと言いました。でもそれが別に遺伝ということが理由なだけで、それが原因じゃないですよ。わかんないですけど、心の中は何がそれがあれしてこういううつとかそうとかになってるかわからないんですけど、でも私はおそらく遺伝かなって。で、最近ですね、クリニックにも行ったんですけど、躁うつのことを相談しにね。てか眠れないんですよ。今私そうなんですよ。そうっぽいんですよね。うつが終わるとそうが来るんですけど、眠れることは眠れるんですよ。でも1時間経ったらパッて目が覚めて、もうなんかそこから眠れないんですよ。でも1時間で別にショートスリーパーとかそういうわけじゃないから、元気になってるわけじゃなくて、体とかは疲れてるし、脳も本当は寝たいよって思ってるのに冴えてるみたいな状況で辛いんよね。だけ睡眠導入剤的なものが欲しいなと思って、それで最近メンタルクリニックにも行って、睡眠導入剤がちょっと欲しくてって言って、でその躁うつのに効くお薬もあれば欲しいですって言って、でその時睡眠導入剤と躁を抑える薬っていうものをね、処方今されてるんですけどね、それで眠れることができた。もうちょっと睡眠導入剤はちょっとね、飲んだ方がいいね。そういう人は本当に脳が冴えちゃって眠れないけど体は疲れてしまう、仕事ができないとかなってくるとやっぱり支障があるから。でも私薬嫌いなんよでも最終手段やなって感じです。薬はすぐ薬に頼るのはね、ちょっと良くないと思う。薬に頼り切っちゃうとさ、もう薬がいつでも助けてくれるけどさ、
薬がエスカレートするとさ体にも良くないし、自分の力でねやっぱり治せるならねそれが一番かなと思うけっていう話でね、私の身内にさ命を自ら絶った人がおるって言ったじゃないですか。でその人もね身内の誰も私もやし誰も気づかんかったんよ、そんな状態やっていうことが。で私もね多分その人と結構似てて、でその方も絶対に人に悟られないようにするし、それはなんでかっていうとやっぱ心配かけたくないし、なんかその相手の負担になりたくないなっていうのがあって、なんか根本的に自分なんてっていうのが結構悪いのね。だから自分なんかが人に迷惑をかけちゃいけないし、本当にね役に立たなければ自分が生きてる意味はないって思ってしまっとるけど、それが結構ねなんか鬱になりやすいっていうのを人にね、その考え方をする人、鬱になりやすいっていうのは人に聞いたことがあるんやけど、でもなんかやっぱりさ鬱のね自分なんか面白くないし、そこに人の時間を使ってもらうなんて考えるとね申し訳なさすぎてできんのよね。だけなんか人に相談とかが私はできんのよ。そうの時はなんぼでも人自体は本当は大好きなんよ。だけ人にも会うしあれするんやけど、だから鬱になるとまだ自分がギリちょっと元気ある時は鬱じゃないように悟らせないように生きるんやけど、本当に限界が来るともう合わなくなってしまうんよね。だから鬱だからといって人にこうどうしたん話聞こうかみたいなのがあっても話すとかはないんやけどね、私はもう誰でも相談せんね。多分兄弟とかにもせんのんよ。なんかそうやね、私がそうやっぱ面白い、一緒にいて楽しいって私は思ってほしいけ、そうでも結局こうやって人に迷惑かけたりしまうんやけさ、よくないんやけどね。でもなんかもう長文なんやそれがどうにもできんの。双極性障害ってね私が得た知識なんだけど、こうネットとかで調べてね、双極性障害の人にもうつの時とそうがあるんやけど、うつの時は判断をする、そういう自ら命を絶つとかね、そういうちょっと決断するエネルギーがなさすぎて、逆にうつの時にそういう危険っていうのはないんやけど、でもそうの時ってさその決断するエネルギーがあるのよ。うつの時に溜め込んだもうどこかに行ってしまいたい、もう終わりにしたいって思ってるのが、そうの時はよしどこかに行こう、よしもう終わりにしようっていうのがよしってなるよね。でも私の場合はねあれないんです。それって私的に思うのは、環境がそういう辛い環境とかに落ちてる場合、うつの時に辛いってなって、もうこれはした方がいいって思ってる人がそうの時にそうしてしまうんやけど、私本当に恵まれとるんよ。環境とかは超私幸せ者やから、うつの時もうつの時ってもうなんかねガソリンが入ってない車って感じ。車はもうさおい車頑張れって車どうにかせーって言ったってガソリン入ってなかったら絶対に走られんじゃん。そういう感じなんよね私のうつはね、みんな結構そういう人が多いかなと思うんやけど、すみちゃんが暴れております。でもね言うて死にたいはなかったんやけど生きたくないなっていうのはあったんよ。でも私の場合はさ猫たちもさいるしさ、大事なねもう命より大事な猫たちがいるからさ、もう絶対に死ぬっていう決断はないんやけど、そうでもなんか生きたくないな、時間が止まってほしいなみたいなのはあったね。でももしそういう風に決断してしまうぐらいだったら、もう自分の貯金を隠して猫の一生幸せにしてくださいっていうお願いを誰かにして行こうとは思ってましたけどそれはそこまではいかなかったです。うつの期間私は今回5ヶ月間ぐらい外に出られない、人に出会えない、人と関われない、 SNS も見られない、YouTube ももちろん見られない状態やったんやけど、なんでその状態になるまで、人に会えない、外に出れないってなるまでほっといてしまったかって言ったら、やっぱこの限界までやってしまうんよ。なんかうつの前っていうのはちょっと自分の中でもなんか違うな、元気ないな、何も本当はしたくないな、でもやらなきゃなっていう感じの
状態さすがにあるんよ、うつの前にね。でもやっぱりだけって言って自分さえ気合を入れて頑張ればこうやれると思ったらだましやってしまうんよね。やけん突然何もできなくなってしまうんよ。だから無理は禁物ですよ皆さん。だからといって怠け者すぎるのもちょっとどうかと思いますが、でもまあこんなことになるぐらいだったら怠けながらの方がいいかもしれない。人に心配かけるっていうのは良くないことやなと思うけ。でまあ本当にもう突然何もできなくなって人に会えなくなってしまったんよ。人と関われんことになってしまったんよ。私の中で多分人に関わるっていうことが結構重たいんよね、自分の。そうだからそこができなくなるんやけど、でまあ5ヶ月間休んでいたんやけど、本当に何もできんかったのはその中の1ヶ月ぐらいで、その間は本当にもうただご飯ギリギリ食べて、でまああとはずっとお布団の中って感じだったんよね。でまあその時は本当もうマジで何もできない、もう時間が止まれ、もう明日が来なければいいのにっていう感じよ。それで、まあ、その後の残りの1ヶ月2ヶ月まあその間ぐらいその一番重い鬱の時以外の鬱っていうのは、まあ、人に関われないけれども家でね映画とか見たりとかドラマとか見たりはできたの。でもニュースとかそういうのは見れんね。なんか社会とつながれないですね。なんかそれを見てしまうと、まあ自分って何をしているんだろう今ってなってしまうけ、ずっとその5ヶ月間の間もう窓も開けれんくって、うちさ窓がねスモーク状態なんよ、うちの窓って。だからまあカーテンが閉まっとる状態よね、みんなのさ、普通の人たちそんなスモークじゃない人たちの。だからまあカーテンも開けれない状態やったんよ。やっぱさ外に人っておるじゃんそれがもし目に入ってしまった時にちょっとダメージがあるので、最弱やん、この地球最弱の存在やね。虫ですら人と会うぐらいだったら別に大丈夫やで。でやっぱりそれでさ、その時にもしそういうちょっと苦手やな今って思ってるものが目にしたりして一瞬考えたりしてもなんかもうトラウマみたいな感じなんていうと、もしそれを目にしてしまったり接してしまって自分の心の中に入ってきたら1ヶ月間その布団から起き上がれない状態になるっていうのが怖すぎて、そうなっちゃもうやばいから、まあ、本当にうつの一番もう本当起き上がれない状態で、ちょっとうつ回復で、その後うつが私は回復するのが分かっとるけど、またここに戻ったらやばいから、だからそう人にもね、まあ実際接しられなかったっていうのもあるし、接しなかったっていうのもあるね、両方って感じ。まあでも一瞬ねちょっとうつが軽くなってる時にずっと中断して行くのやめてしまった歯医者さんがあって、で一瞬だけ行ったんやけど、まあちょっともうすぐちょっと行ってそのうつがまた悪化してまたもう外に出られなくなったんやけどね。だからもう無理はやっぱいかんね。でもね歯ってな大事にしたいんよな。でさ、でもね今はそうなんだけど、そうってね、私の場合はなんやけど突然来るんよ。なんかもう朝起きたら太陽の光の見え方が違うんよね。もうなんか脳内麻薬こっちの方がやばい状態かなとかちょっと思うんやけどさ、なんかもう全てのことがもう急に前向きに考えれるようになるよね。生きてるみたいな、幸せ、猫ちゃん今日も可愛くてありがとう、みんな生きてるだけで大成功みたいな、分かんないけどなんかそんな感じになるんよ。でもさ、まあでもやっぱさうつ5ヶ月体験しとるわけやけ、もうね不安定やからさ、さすがにそうになってから私は2週間様子を見ました。でも2週間そうが続いていたので、それでいけそうやったのでこう YouTube 皆さんに報告して、友達返事を返してなかった友達とも連絡をそこで取れたんよね。あとニュースでさ取り上げてもらってめっちゃありがたかったんやけど、ニュースの記事がさうつの一番重い状態だったみたいな表現があって、そこちょっと違和感があって、いやそうじゃなくて今まで私はそのうつを結構何度か繰り返しているので、その自分が経験したうつの中で一番重たい状況だったよっていう感じですよ。だっておかしいじゃん、うつ人それぞれさ感じ方って違うのにさ、うつの一番重たい状態って
なんだよって感じやん。まあ別にね、そうじゃないんやけど、私はもういろんなことが気になるんよ、本当に。ここちょっと違うと思ったら、ちょっともやってしてしまうんよね。自分ではさ、繰り返す相打っていうのに気づいてなかってさ、でそれで今までもさ、その兆候はあったんよ。今回の相打よりも軽い相打はずーっと経験しとったんよ。だっけでも療養せんといけんほどじゃないと思ってて、ずっと今まで生きとってね。こうでも私はずっと相打っちゃ相打、本当に軽い状態ではあったけど、まあ YouTube 始めた頃からずっとそうやね。でもなんかそのおかげでそうの時にもうすごいパワーが発揮できるから、それができてて、すごいっていうかまあちょっとすごいパワーが発揮できて、でうちの時はまあそこまで頑張ればいけるうつだから、そこまでなんとかやれていたんよ。本当に本当にウームの時代から、なんか木下さんは一時期になると元気がなくなりますねみたいなずーっとあっただからね。相打ってね、そうの時は私気づいてなかったんよ、自分が相打やっていうことに。でうつの時はもう明らかに仕事とかできんごとなるから元気もなくなるから気づきやすいんだけど、そうの時は普通に毎日楽しくって仕事もやる気があってやから気づいてなかったんよ。で去年の時に私って相打なんかなって気づいたんやけど、ちょっとすごいなと思って、テンションのあれが。そんな去年私実はちょっとお休み、今回ほどじゃないんやけどしとって、糖が来ました。でうつが来ました。うつで落ちました。ちょっと、しばらくの間休みました。でその後私はそうになった時に、で私はその時自分のことうつ病持ちやと思っとるから、そうが来た時に、私ってうつを克服したって思ってしまったんよ。それでね、それでそうの時にめちゃくちゃしゃかりきになりすぎたんよ。でそれはなんでかっていうとね、相うつじゃん私ね。でつからそうに変わる時に出会ったものっていうのが私を救ったものだって思い込むんよね。うわ、これのおかげで元気になったみたいな感じで、その時私がその時のきっかけっていうのが、本を読んだんよ。本を読んでその本にすごい感動して、なんていうか哲学の本みたいな感じなんやけど、宗教まではいかないと思うんよね。哲学ぐらいだと思うんよ。この考え方は素晴らしいと思って、それでそうの時にめちゃくちゃそれを自分もできる限りやろうと思ってやってしまって、でそれ何かって言ったら、目に入った人とかを、自分が接した人困ってたらできる限り、自分のできる限り助ける。クタクタになったとしてもそれをやる。どんなにクタクタになってもそれをやることが生きるあれだ。そしてあと人からの誘い、お願い全部聞きましょう。誘ってくれることはありがたいことだ。それをできる限りやろうみたいなね。でそのうち頃さ、私神社にちょっとハマっとって、それも本の影響なんやけどさ、でさ毎朝、宗教とかではないんやけどね、私は別に信仰してるものはないけ。そうで毎朝1時間30分ぐらいか、神社まで30分かけて行って30分帰るみたいなんで、神様に挨拶してで帰っていくっていうやつね。でそれもさ、うつ病の人ってさ、太陽の光を浴びたらうつにならないとかさ、散歩をすればうつにならないとか言うじゃん。でね、私はそれマジで意味ないです。なんかね、そうの時は毎日それができるんよ。でもうつになった途端できなくなるんよ。だからそうでいくらそれやっとっても、もうどうせうつの時できなくなっとるんよ。だからうつに全く効いてないんよね、それが。だからそれが双極性障害というものなのかなとか思ったりするんやけど、だからクリニックも通ってて、そのうつの疑いの時にね、うつを治したいと思った時、もう本当にうつ辛いと思った時、いろんな人にも心配かけるしとか思っとって、でクリニックに行って、それでさうつの薬を処方してもらってずーっと飲んどったんよ、1年ぐらいね。でもう効かんくって全く。正直そのお医者さんはうちから私さ、めんどくさがりやけどさ、うちから一番近いクリニックに行っとったんよ。もう一番近いね。薬処方されとるけど、いつもなんかうつっぽい時に行っても、最近どうですかみたいな感じで言って、ちょっと最近あんまり元気ないですねって言ったら、そうか、散歩とかねいいと思うから、それちょっと運動して、じゃあ薬出しときます。そんな感じ。いつも本当に1分ぐらいでいつも診察が終わっとって、
で私はもう薬も病院も効かないじゃないかと思って、それで病院とかに行くことをやめてしまっとったんやけど、で今回その躁うつっていうことに気づいたけど、またね今まで私がうつにしていた対策とはさ、また違う対策ができるから、次のうつが来た時にどういう感じになるかっていうのはちょっとわからないけど次うつ来た時軽いといいなって私は今思っています。もう本当にひたすらにもう本当に思っています。だからこそこうやって戻ってきたわけなんよね。自分の中で解決策がさ見つかったけ戻ってこれたんやけど、解決してなかったらちょっとうつでそうになったとしても戻らんかったかもしれない。だってまたうつが来てさ、いろんな人に迷惑かけてさあれするんやけどさ、それか私はそううつなんでうつの時期はお休みしますみたいなことなんかとにかくねあると思うけど、今回はその層をさすごいちゃんと休んでね、うつが重たくならないようにって思っとるんよ。そうでね、私はね今回その対策をちょっと考えました。私はその前回そうやった時にもうスケジュールを詰め込みまくって、もう人の誘いは断ってはいけないみたいな、それがもう心情やから私の。そして目に入ったものは全て助ける。私がもうどんなにクタクタになったとしても疲れる。それをするとね、自分も幸せになれるよっていうあれやったの。めちゃくちゃ素晴らしいよ、その教えは本当に素晴らしいと思う。でも盲信しすぎることはいけないですね。はい、私のような状況になってしまいますから、それをお話が全く正しい悪化しない人もいるかもしれないです、世の中には。でも私の場合はめちゃくちゃうつが重たくなりまして、本当に盲信はいけない。盲信しとったせいでね、盲信してそれをもう本当にやってしまったことによって今回のうつがもう今まで経験したことのないほどの重さのうつになってしまったけんね。でさ、でこっちちょっと脱線なんやけどさ、私がさそうになってうつになった時に私動画を出したんよ。躁うつでした、うつでももう私治りました、うつがみたいな、これから毎日ハッピーですってそうやから言っとるんや私がね。それでさ、その時こんなことから立花さんに出会いまして、ちょっと怖いなっていう人も結構おるかもしれないけど私立花さんめっちゃいい人やったんやけどね、ちょっと癖のある人ではあるかなって思ったんやけど、でさ、それそうの時にでもそうなんやけどちょっとパワーが落ちそうじゃないね。だからうつ普通状態ぐらいかなで元気ないうつになるって感じなんやけど、ちょっとパワーが落ちてきてなんか今日元気ないな、でも次の日はまだマシだみたいなぐらいの時に立花さんに出会って、で立花さんが私の動画を見てくれたんよ。躁うつでしたっていう動画をね。その時に立花さんが指摘してくれたんやけど、その考え方、人のために生きようみたいな考え方はやばいよって言われて、その考え方の場合うつって治らないよって立花さんに言われたんよ。で私その時はさ、その本のことを盲信しとるけどさ、嫌なこと言う人やなって思ってさ、でもさそれが正しかったね。実際そうなんやと思う。やっぱちょっとは自分でね身勝手に生きないとうつになりがちなんだと思う。多分人のことまで気にしすぎるとうつになるんよ。ちょっと自分本位で生きないと人はダメなんです。皆さんちょっとわがままで人に迷惑をかけないレベルでわがままにいきましょう。そうでね、前回いろんなこのねいろいろ経て、今回のそうで自分が躁うつだっていうことに気づいて、私躁うつって別に繰り返す躁うつだと思ってなかったんよ、その時の躁うつもね。で今回普通に繰り返したから、しかも目に見えて分かるぐらいの繰り返し方をしたから、私って本当に繰り返す双極性だっていうのにやっと気づいたんよ。だけ今回のソロの時はもう私は人がね好きすぎて、人に会うともうめちゃくちゃもう全力でやってしまうよね。尽くしてしまうよ。なんかもう楽しませたいみたいな、一緒にいる人を一瞬ひとときたりとも退屈させるわけにはいかないぜみたいな感じになってしまうよね、私って人と一緒にいるとき、ソロの時はね。でうつの時はもうそれができないからもうそもそも会わないんだけど、ワンちゃんやめて、ワンちゃんやめて、ワンちゃんやめて、それやめて。で今回のねだからそうではね、週2までしかプライベートの予定は入れません。で残った日はお仕事ね YouTube のことしたり活動したり、もっともっと時間があれば映画を見たりしようかなと思ってます。だからもう週2までしか人と接しないです、私。だから別に暇そうなのに予定を断ったりした時はそうだと思ってください。私は精神にあれを持っているので、そこはちょっと
よろしくお願いします。ごめんなさいね、私は本当にこいつ暇そうなのになんで予定結構先までしやがったと思ったら忙しぶりやがってみたいな。違うんですよ、病気をちょっと軽くしたいので、はい。でね、眠れないけさ、そうの時って1日1時間しかね、1時間で目が覚めてしまうわけ。まあそこでしたらね、そこは睡眠導入剤を飲んでって。だから私前回のそうの時は眠れないってことは残りの時間、起きた時間は何かができるじゃん、働けるじゃん、ハッピーって言って、もう本当にやりよったけんさ、はい、それがこの結果です。でな、ヒカルくんとさ、その2月末ぐらい、まだ私がギリギリや、本当にもう打つの超直前の時に、ヒカルくんがさ、動画撮ろうよって言ってくれて、それで動画が撮れたんやけど、で、私の側もさ、ヒカルくん出演はしてないよ、私の方の動画は。唐揚げをくれたやつを唐揚げを食べとったりですね、それを動画は撮ったんだけど、でなんでこんなに今回の動画をね1本目なんやけど復帰の遅くなったかっていうと、私さパソコンがねずーっと触ってなかったじゃん。で久しぶりにさよっしゃ編成をしようと思ってしようとしたらもうぶっ壊れてパソコンが。それで2日間ぐらい編集したんよ、ブワーって。それでその後壊れて、でアップルの人に電話して2日間相談したんよ。これがこうでこうでこうでちょっと待ってみましょう。次の日、ダメだ、やっぱりこれはこうでこうで結局治りませんってなって、でも買い替えたんよ。それで届くまでにまたちょっとありましてね。なる新しいものが好きですね、君は。それでちょっと遅くなっちゃった。本当に早くやりたかった。でも今とか動画撮っとるけ、またその動画編集後やけ、またちょっとまだジレンマ、私の中で。でさ、私の動画ではこれが1本目なんやけど、プロタンくんがさ、コラボしようって言ってくれて、で、プロタンくんがうちに来てくれて、プロタンくんの動画では、元気な私が見れるかなって思います。その時はパソコンとか壊れておけ編集できにくかったんやけどね。でも本当に助かったよ。めっちゃプロさんくんは優しい。いろいろ辛い思いを経験いろいろしてきとるんやろうね。だけさあんなにこう人に優しくしたりとかできるんだろうなと思うわ。人や。はい。でさ、ヒカルくんとの動画はその2月に撮った動画はさ、出たのは5月なんだけどね、2月に撮った動画はまあ一応ね、私が鬱になる直前の最後の撮影です。最後の私の姿です。で、最後の私の姿って違うか。で、プロタンくんの動画は最新の私の姿です。こっち今が最新なんだけどね。よかったら見に行ってください。はい。めちゃくちゃ話が長いね。こんなに喋ったのは初めてかもしれない。私ちょっと書いたよ。言わんといけんことを忘れないようにみたいな感じで、忘れたらいけんけんさ。いや、一言一句とかはさ、そんな台本書いてないけどさ、それをちょっと横目で見ながらやっとった。で、絶対抜け取るんやけどね、あれも言えばよかった、これも言えばよかったって後からね、絶対なるんやけど、ねえ、マジで私そうじゃない？この喋り方見て、この早口すぎて気持ちが悪い。本当に自分で。はい。というわけでですね、今日はですね、久しぶりにちょい大食いの動画を撮りたいと思います。イエーイ。じゃあ、はい、これ久しぶりじゃん。はい。じゃあ、今日はですね、私はいつもの私の得意なやつ、バターご飯を作ろうかなと思って。じゃあ、作っていきたいと思います。で、まずはおネギを切ります。おネギ切るの久しぶり。プロたちのとのやつにだから久しぶり2回目。大好きな大葉を切ります。茎の部分はね、見栄え的にあれなんで、私は後で一口で食べます。はい、久しぶりにこの器の登場です。私の好きなちょっとべちょべちょの炊き具合のご飯です。男の人とかあんま好きじゃないよね。硬いお米の方が好きっていうね。女の子の方が、私は女の子じゃないけど女性の方がちょっとべちょべちょが好きな派の人若干おるような、女性の方がまだ気がしている。
私の偏見かもしれない。ここで登場です。四つ葉バター。私の大好きな四つ葉バター。これが私にとっては金の延べ棒よりもありがたい存在ですね。じゃん。はい、簡単です。ここからはもう乗せるだけです。いってらっしゃい。じゃんじゃん。あれ、ちょっと多いかな、3つってやばいかな。ごめん、3つにする。やっぱしだってなんかすごくない？このご飯にさ、3つのバターバー3本ってやばいよね。多分分からんけど、今日はちょっと少なめなんよ。吹き一発目やけどね。許して。あ、違った。やばい、やってしまうた。そしてはい、先に海苔やった。じゃあ韓国海苔のフレーク。うわ、これだけでうまいんだよ。そしてじゃーん、明太子。ちょっとこのおネギとかがもう残骸がついたまな板。新しいの出せよ。これをね、ちょっと食べやすい大きさに切る。皮も美味しいけど、私はさ、中から出したくないんよね。皮のまま食べて、皮も食べたい。明太子の皮美味しくない？韓爆ご飯。そしてここにドゥルルー、明太子。てかさ、マジでなんか多すぎ？このご飯足りない？怖い。もうあれがわからんわ。私も塩梅がご飯に対してのおかずの量とかが勘が取り戻せてないわ。そして韓爆バター韓爆。あ、明太子消えた。嘘でしょ、せっかく明太子もしたのに。なんか微妙だな。待って愛の変わらずのクオリティでございます。そしてここにおネギだね。おネギ大好き。おネギ体にいいし、美味しいし、君はとても大事な存在で、大葉もちょいとのせましょう。あんまのせるとかっこ悪いけどね。こんくらいかな。じゃん、完成です。じゃーん、完成です。いただきます。マジで久しぶりだな、こういう撮影の気を使いながら。てか大食いも超久しぶりなんだけどね。そうだ醤油を最初にかけるんだ。で、仕上げにお醤油をかけます。タラララララララ。見てください、この美味しそう。うまい。いや、こういうジャンクな食べ物マジで久しぶりに食べた。頭おかしいわめっちゃでも美味しい。うわ、明太子。次は明太子さんも一緒に。明太子とバター合いすぎる。太子さん、うわ、うまい。やば。めっちゃ食べれるめっちゃ食べれる。いや、韓国海苔マジ美味しい。大好きや韓国海苔。このね、あったかいご飯にバターがとろけて染み込んで、そして締めているお醤油の味。お醤油がちゃっと味を締めてくれて、マジで美味しいです。私の大好きな大葉追加もう食べ始めたからどうでもいいんだ。最初の絵を撮ったからもう。ネギも超追加。ちゃここからのビジュアルがやばい。
一口ごとに新しい発見が、味の向こうに私は行っています。韓国のり美味しい。バターのこのうまさよ、本当にマジで。牛さんありがとう。そしてバターを作ってくれた人、やば、超美味しい。さすがにちょっと溶けてくれた方がやっぱ美味しいな。固形でも美味しいっちゃ美味しいんやけど、ちょっと溶けてほしいな。溶けてご飯に染み渡ってる方が美味しいな。ぐちゃぐちゃになった。うわー、見てぐちゃぐちゃになったけど、これはこれでビビンバみたいな感じで美味しそうや。明太ビビンバ、卵のりも乗っとるし、マジビビンバやねこれ。わーお。うまい、うますぎる。マジでうますぎる。混ぜた方が美味しい。ビビンバってうまいよね。あんまさ、日本ではさ、こう混ぜこぜする文化あんましないけどさ、いやうまいんだよなビビンバ。美味しい、超美味しい。なんだこのぐちゃぐちゃはそうか、こうなってくるともうちょっとご飯固めるのよかったな水気の多いものとくっつくけんね。でまあ美味しいわ。わお、いやー美味しい。明太子食べよう。明太子をもったいぶって余らせがち。でも美味しいものは最後に食べる早けでさ、でも一緒に食べた方が美味しいやん。貧乏そうやけどさ、最後まで残っていてほしいって思いながら食べてると、最後明太子だらけみたいな感じになる。ぐずり出した。これはもう血糖値バカ上がりやで。血糖値スパイク、テンションも上がる。じゃばーん。ねえ、私最近さ、てかそう、うちの時に映画死ぬほど見とったけどさ、それでね、マー・ドンソクさんがめっちゃ好きになったよ。マジでマー・ドンソク。マブリー。じゃマブリー。マブリーっていうのはね、マー・ドンソクさんがあまりにも可愛いから、それとラブリーを合わせて、マー・ドンソクさんは、愛称としてマブリーって呼ばれてるんよ。可愛すぎる。でさ、なんかさ、もうまだマー・ドンソク。でなんかマードンソクさんがね、よくキティちゃんのなんかスマホケースみたいなのを持っとって、こうやってかわいい。あんなもうこんなクマさんみたいなでっかい体したんよね。その人がこうやってかわいい。そのギャップがね、マジマブリーで、マードンソクさんね、本当にもう映画ですよ。これは映画作り物ですけど、映画なんですけど、マジで強いの。化け物のように強いの。ね、こうロッカーとかにさ、こうやってアンってこうやるんやけど、そしたらロッカーがね、ベコベコベコってへこむと、敵をね、手首とかこうひねるんだけど、そしたら手首がね、バキバキバキってね、折れると。マジでマードンソクさん、なんかそのギャグみたいな強さがちょっともうやばくって大好きになっちゃった。面白いな。私おじさんが結構好きなんよね。一時期はサイさんのことがめっちゃ好きやったし、カンナムスタイルのね。であとマードンソクさんとか、基本的におじさんが好き。トム・ハンクスさんとか、その作品とかになると特におじさんが好き。あんまイケメンに興味ないんよね。顔の綺麗さにそこまで求めてない。ただ中身の才能とか性格が好きになって顔も好きになるって感じなんよ。そしてイケメンの私ハードルが結構高い。まずイケメンに興味がないけどさ、本当になんか、あ、この人イケメンですね、確かに綺麗な顔してますねっていうのが結構なレベルじゃないとあんましイケメンじゃない。そう、イケメン別に好きじゃないくせにイケメンに厳しい。はい。
私はそれよりもマドンソクさんとかが好き。ジャック・ニコルソンとか、なんかおじさんが好きなんよね。おじさんって味があるよねちょっと次は味ポンをかけてみようかな。味ポンもうまいけどね。味ポンって発明だよね。ポン酢の発明。ポン酢じゃないんよね、味ポンって。味ポンは味ポンなんよね、きっと。ポン酢はなんか透明よね。あんまポン酢って食べたことないんやけどさ。味ポンうまい。いや、私ご飯に味ポンだけで食べれたりするもん。それでさ、あんま結構脱線そうだけどさ、おじさん好きとか言っといて、お前付き合うの若い男だったじゃないかって思った方もおるかもしれないんですけど、すみちゃんやめて。私さ、今まで3人の人と付き合ってきたんやけど、1人目が10代の頃に出会った人で3つ上やったんよ。その後は、結構年下言っとるんよね本当にろくなことになってないんやけどさそれでね、なんでかっていうと、私は自分に自信がないけ、年上の人とかにはリスペクトしとるから自分から行かれんのんよ。で、年上のちょっといいなーと思ってる人がね、あっちから来てくれたらめちゃくちゃバンバンザイで行くんやけど、でも私なんかさ、緊張するけ多分さ、本当の自分が出せんくって、なんかずーっと緊張してしまうんよ。そういう本当に本心で好きな人の前では。で、自分からいけるのってちょっと失礼な話なんですけど、ちょっと舐めている自分の中でという感じですかね。リスペクトができるところないと絶対私は自分からもいかないんだけど、まず好きじゃないけね。スイミちゃんが今影を作っていますねそう、それでそうなんだけど、そうなんだけど、なんか恋愛うまくいかない。最初の3つ上の人が一番ちょっと私的にはうまくいったなって感じだった。全くうまくいってない。だからもう恋愛ってしたくない。もう辛い。あれは辛いし、私のただ生きてるだけでも私精一杯なのに、もうそこに恋愛という要素を入れたくないドンソクさんも結婚したし。でね、私39じゃないですか。私よりとそれでね、いい男の人ってね、少ないんよ。めちゃくちゃ希少ないんよ。おらないわけじゃないよ、もちろん。だからね、もう無理です、私。無理ですわ、本当に恋愛。というね。はい。私の恋愛事情でした。興味ないと思います。皆さん、ごめんなさい。もう、これ、磯みたい。磯のりご飯みたい。美味しい。なんて美味しいんでしょう。なんて美味しい。平城京770。何？ワンちゃんやめてください。すみちゃんやめて。ワンちゃん怒ってるよ。ワンちゃん怒ってるよ、すみダメみたい。怒ってる。機嫌悪いって。そっとしててあげて。スミはね、一番年下だからさ、いろいろね、ちょっかい出して。で、ロンはちょっと一番ちょっと神経質だから相性悪いよね、あの二人。でも、ね、いろんな場所があるから、そんな時は移動して、なんとかなる。ちょっとスミどんくさいところあるけ。ロンの方がすばしっこいけど、そこは。スミやめなさい。スミでも超いい子なんよ。かわいい。正直ロンの方がやらかす。でもやらかしてもいいの、猫は。やらかした場合、罪があるのは人間だから。猫がやらかすようなことをやってしまった自分が悪い。猫の場合ってそうなんよ。でも動物ってみんなそうか。子供もそうか。この照りですよ、照り。明太子残しとったのに食べちゃった。これだけでいける。あった明太子隠れとった。貴重な。海苔のパリパリが最高。最後の一口いただきます。こち
ちそうさまでした。久しぶりの明太子バター海苔ご飯めちゃくちゃ美味しかったです。いやー、やっぱジャンクな食べ物って美味しいですね。うつの時はさ、こんなのさ作ろうとまず思わんよ。ほんとにそれもこれ食べてる時はもう嘘じゃない、絶対に。そうか、まあ普通状態か。いやー、こういうご飯が幸せに食べられるようになったっていうのは本当に幸せです。で、本当ですね、今回ですね、最初にも言いましたけど、本当に待っててくれた皆さんありがとうございました。で、私がね休んでいた時期に心配して声をかけてくれた人たちも本当にありがとうございました。なんかさっきのさ話からするとさ、そういう声がさ負担だったかのように聞こえるかもしれないですよ。それってね、そういうわけじゃないんですよ。これがまたちょっとね難しい人間心と言いますか。もちろんね、その返事とかをできないのがみんなに反応できないことが申し訳ないなっていうのはあるんですよ。すごいね、それは。でも多分ね、なんもないならないで病むんですよ。誰も私のことを必要としてくれていない、私なんてって多分なるんですよ。でも来たら来たで、返事が返せない、申し訳ない、反応できない、申し訳ない、心配してくれているのに何もできない、申し訳ない、私のことを死んだと思ってくれたら一番いいみたいなね。で、本当にね、どうしようもない、どうしようもない、マジで。もう一回言うけど、どうしようもないんよ。来たら来たで申し訳ないだし、来なかったら来なかったで病むし、本当にどうしようもない。でもね、結局ですよ、相対的に見るとそれをね言ってもらえた方がいい。そうとか普通になった時にその言葉がめちゃくちゃありがたいんよ。元気づけられるし、ホッとするし、それはおかえりとかそういう言葉に対してのホッとかで、って本当によかったってなるし、やっと戻ってくれたっていうのがすごいなるし、そうで、結果やっぱりそうやって言ってくれた方がいい。でも言ってくれた人はすごいなんか無視されている、傷ついたとかなって、本当にそれは申し訳ないんやけど、それはちょっと心苦しいんやけど、だからすごいねありがたいです、私は。だから本当にありがとうございました。私はね本当に、どんちゃんやめて、私はね本当に、ロンちゃん、メルちゃん怒ってる。ロンがメルチュールだからね、私はね、ロンチュールだよ、チュールだよ、おやつだよ、おやつ。お外行く？私はね本当に恵まれています。幸せ者です。本当にみんなありがとうございます。私はだから本当にさ、最初の時に言ったんやけど、おそらく私と同じあれを患っていて、そういう決断をしてしまった人のことをもうなんか毎日のように思うんよね。ふとした時にいつも思うんやけどさ、でそのたんびに、私はなんであの時何かしてあげられなかったんだろう、気づいてあげられなかったんだろうって思って、本当にそこに対してはね一生後悔しかないんよね。一生なんかね立ち直れないんよ。忘れることもできないし、忘れたくもないし、って感じなんよね。そうだからあれですね、もしそういう決断を自分の中でしてる人、それをせんといけない、どうしようもないっていう状態になっている人もいるんでしょうけど、でもねそれだけはねやめてほしいです。でもやめてほしいとかそういう無責任なことはね言えないんやけどね、どんなに周りに迷惑をかけたとしても助けを求めてほしいですねって私が言うなよっていう話なんだけどね。でも本当に私は今その人に対してそうやって思うけさねっていう感じでした。プロタン君もさ、私に会った時に言ってくれたんやけどさ、同じ悩みを持ってる人たちを救いになるよって言って、でその言葉を聞いて私もそうか、私がちょっとでもそういう人たちを助けられるんだったらよかったなって思うし、そうだけん私はこう発信をするんよね。なんかこういう
のってなんだろうな、多分入ってこない、私の言葉が入ってこない人もいっぱいいると思うけど、入ってくる人もおると思うよ。それがたった一人だったとしても、私はこれをやることが無意味じゃないと思うよ。一人の人を救っとるからね。尊い心を、人の命をさね、そうということです。ちょっとなんか最後締めるの難しくなってしまったんやけど、はい、というわけでですね、はい、みんな一人じゃないので誰かに助けを求めましょう。そしてあとあれや、言いたかったのはですね、開けない鬱ってマジでないんですよ。まあ私の場合は双極性障害やけやろっていう話なんやけど、でもね絶対にないんよね、うつの時って。でもうつの時って絶望してしまうんよ。あ、これもうつ一生続くんだな、こんな人生は嫌だ、もうやっていけないわとか思うんだけど、休めばね必ず変わるんよ。で、日本ってさ、どんなに追い込まれたとしてもまあ一応なんとかなる国じゃないですか。だからといって怠けてさ甘えまくるっていうのはよくないんやけどさ、でもそうやって本当に苦しんでる人たちがこう救う制度があるっていう日本はね、めちゃくちゃ私はいい国だなって思うんよ。そういいことやなって思うよね。だからそういう人たちのことは救うべきだし、こう今苦しんでる人とかね、辛い目に遭ってる人たちのことはねほっとくべきじゃないしね。だから絶対にみんな辛い時は無理せずにゆっくり休んでください。はい、なんか私がこんなことを自分で言ったらなんか自分のことを擁護してみたいな感じに聞こえるかもしれないけど、私は自分に対してはそう思わんけど、人に対してはそう思います。休んでほしい、辛い思いはしないでほしいです。じゃあ皆さん、今日これが復帰の第一発目なんですけど、これから動画をね、そんなにペースはすごいいっぱいっていうわけにはいかないと思うんですけど、出そうと思ってますので、皆さんまた私のことを応援していただけたらめちゃくちゃ嬉しいです。皆さんこれからもよろしくお願いします。本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録ぜひぜひお願いします。バイバーイ。